皆様こんにちは、ちびちょろです。本日は思い立って1泊2日のソロキャンプです。空を見てください。あいにくの天気です。雨がポツポツと降ってきました。もしかしたらキャンプを始めて初の雨キャンプになるかもしれません。雨が止むことを願います。それでは間もなく着きます。はい、ようやく場所が決まりました。ここに本日はテントを張りたいと思います。はい、それでは初めてのタープを張りたいと思います。準備ができましたので張ってみます。うまくいくでしょうか。はい、ちびちょろです。ようやくできました。疲れました。準備してからここまで40分。いや、40分です。疲れました。少し休憩します。完全に雨になってしまいました。初タープ張り、そして初の雨キャンプ、本当は初の焚き火もやる予定でしたが、この雨では焚き火は諦めるしかないのでしょうか。それではまずは乾杯です。初のタープ張り、初の雨キャンに乾杯。うまい。うまい。しばらく景色を眺めたいと思います。それでは豚のロースを焼いていきます。
では、いただきます。美味しいです。美味しいです。うまい。